AI 先生に聞いてみた。ドラゴンクエストシリーズに登場するこのキャラクターについて説明して。画像のキャラクターはドラゴンクエスト11の主人公ルミナリーです。彼はゲームの主人公であり、悪の勢力から世界を救う運命にある若者です。熟練した剣士であり、戦闘で使用できる様々な能力を持っています。彼は困っている人を助けようとする親切で思いやりのある人です。主人公はカスタマイズ可能なので、プレイヤーは自分の外観、名前、性格を選択できます。ただし、常に同じ基本的なバックストーリーと能力を持っています。彼は、何年も前に闇の者から世界を救った伝説の英雄、エル・ドリンの生まれ変わりで、赤ん坊の時に両親を殺され、石畳村で育てられました。16歳の誕生日、主人公は自分の正体を知り、運命を果たすため旅に出ます。その途中で、彼は冒険に参加する仲間のグループに出会います。彼らは協力して、彼自身を含む多くの課題に直面しなければなりません。主人公は合ってるけど、ルミナリーって誰？